参りました感覚よさこい連演舞です。今年の演舞名は灯火結ぶ街。にぎわい見せる南京町が神戸を彩り、夜はルミナリエの幻想的な光に包まれます。演舞が表現する神戸の街をどうぞお楽しみください。それではよろしくお願いします。感覚よさこい連演舞2025灯火結ぶ街。さあ皆さん、今から演舞がお送りするのは誰もがご存知、日本三大中華街神戸南京町。もっと指